シカゴプードルは、日本のスリーピースピアノバンド、ギザスタジオ所属、関西を拠点に活動している。略称は、シカプー。ベビーマイ、ジェニーサドンリー私流、イマジンシケモク私流イマジン第2弾シカゴブルドッグ、これらは全て実主制作 CD であり、現在は入手困難であるが、デビュー後のアルバムに収録されている楽曲も数多く存在する。 7、同志社大学カレッジソング。マイホームタウンマイズルこの宝物を大未来へ、マイナス、マイズル氏の市政70周年を記念して作られたイメージソング。マイズル氏のホームページからダウンロードが可能である。マイズル氏、HP ワンマンライブ、主催イベント毎週のベストメッセージ賞と毎月のハッピーバースデー風コーナーの方には、ステッカーが送られる。 コーナー紹介ポッドドックフ公開収録を記載。ありがとうございます。